FM51.0 ザ・夜もカルパー。今日も一日お疲れ様でした。本日ものんびり頑張っていくぞ。よろしく。2019年8月28日、本日は何曜日ですか？水曜日でございます。というところで今日も皆さんお疲れ様でございました。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン。今日ものんびりとスタートのお時間でございます。どうぞよろしくお願いいたします。さあというところでございましてですね、今日はなんかすごい関東圏めっちゃ天気なんか大変なことになってましたね。私もちょっと外作業があったりしてでね、ちょっとこう濡れたりはしたんですけども、なんかもう台風でも来たんじゃねえかっつうぐらいにね、なんかもう横殴りの風だったり雨だったりで、いやもう本当にすごい大変な状態でした。でなんかほとんど九州地方か、特に佐賀なんかの方がね、すごくこうなんか大変なことになっているみたいでございますので、ぜひともね、くれぐれもなんかちょっとこうね、変なことにならないであってほしいなというね、思うねところでございますね。だってやっぱあれじゃない？なんか最近ね、ちょっとこういろいろとなんかね、台風やら何やら本当なんか天候があんまり安定してない感じですよね。天候が安定しないっていうのもね、そもそもあれなんじゃないのかな。やっぱりこう夏のシーズンがね終わっててか、そろそろ夏もさ結構なんか暑くなるまでだいぶこう時間かかってたりしましたからね。いやでも何にしてもね、とりあえずなんか今週末はね、いよいよこう大洗で納涼会をちょっとやる予定がございましてね。で納涼会プラスせっかくだからね、マコタンでございますよ、マコタン。いやまさかと思いますけどもね、ちょうどさ、せっかくだからね、ほら納涼会ってそういうやってねえなって思ったから、じゃあせっかくだからなんかいろいろとやるかみたいな感じでやってたら、なんかすごいことになってきましてね。で翌日のマコタンの方もね、いろいろとなんだろう、大洗の方でもお祭りというかね、大洗ホテルさんの方かな、のあたりの方でもね、スタンプラリーの情報がちょっと流れてきたりと、いろいろとねちょっと面白い感じになってきてますね。大体マコタンのスタンプラリーに関してはね、いつも通りというか、参加店にある、レーゼンマコさんのポップのね希望を叶えて、お店の人からスタンプをもらってくださいということですね。で3つ集め終わったら、大使のですね配布の場所に来ていただいて、マコさんの限定のね名刺をゲットしてくださいというものでございます。ちなみに今回ってさ、あれあるのかな。ほらいつもだいたい15時とかね、3時ぐらいからさお誕生日会とかやるんですけど、今回お誕生日会的なものするのかね。だいたいほら3時ぐらいからさ、じゃあ広場でやりましょうとか、そこら辺の話が出てきたけど、どうなのかな。ちょっとそこら辺また確認して調べていきたいところでございますね。でもって今日はですね、のんびりと1時間また昨日とね引き続き大洗八作祭のね話をね展開していこうかなと思います。つってもね、八作祭のね話していきたいんですけど、写真使おうにも大体のね人たち結構こう消えちゃっているのでね、とりあえずそこんな感じでやっていきましょう。じゃあ今日も1時間頑張っていくぞ。 FM51.0 ザ・夜もガルパン第609回目、よろしく。こんばんは。ループしてんじゃないわよ。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン。今日ものんびりとスタートのお時間でございます。うちのこの番組でございますけども、ガールズ&パンツァーというアニメ作品と、
それが舞台となっております茨城県は大洗町のですねお話をしていてくる、そんな感じの番組でございますので、どうぞよろしくお願いいたします。で、私パーソナリティを務めさせていただいておりますことと申しますので、皆様方何卒よろしくお願いします。はい、ということでございましてですね、今日はですね大洗八作祭のねお話をまたこうメインにやっていくということですけども、昨日なんだろうね、先日ですね、うちのこの番組でですね、はじめちゃんのお話の方をね、リサイクルショップはじめちゃんのですね話をさせていただいたところ、非常にこういろいろと反響いただいたみたいな、反響っていうほどでもねえかもしれないですけどもね。でもね、結構いろんな人たちがね、あれをこう見ていただいたのかなということで、非常にこう嬉しく思います。誠にありがとうございますね。つってもね、できればね、ちょっとこういつかあれですけどもね、なんだっけ、今日あたりからね、またはじめちゃんの方のですね、大体こう新しいものやら何やらが出てきたらね、紹介していこうっていう、そういう感じの内容をやっていきますので、どうぞよろしくお願いいたします。じゃあお名前の読み上げてみましょうか。鋼さん、ジェイターナーさんにラグナさん、宮吉さん、マリンバさんにサワミンさん、しげさん、エネスパさんにアイ&Kさん、ちょいのりさん、よもぎさんに今川ボーイさん、上島かのんさんにはずきはるさんにはしびごろうさん、そして他7種の方々も改めてこんばんは。 FM51.0 夜もがるパンパーソナリティことです。よろしくお願いします。はい。さあ、というところでございましてですね、今日のお話のメインでございますけども、どうもなるかさんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。さあ、ということでね、昨日お話をさせていただいたのが、こちらからの展開でございます。はい。というところでね、今日お話ご紹介させていただくのは、この八作祭でございますね。大洗ってさ、お祭りの時になるとね、大体こういう感じの、大洗至るところにね、すごいバカでかいね、国旗がこう立つんですよね。できればこの国旗がね、なんかこう風にそよめいてさ、なんかしっかりとね、なんかこう日本の旗印が見えるような感じのものをね、いつか撮ってみたいなと思いつつもね、なかなかそんなに風が強く吹くこともないっていう話ですからな。なんかこうね、この大体大洗のね、これ大体どこら辺にいつも立ってるっけな。よいしょ。はい、多分これで OK かな。大体ね、そちらの方の立ってる場所っていうのが、よいしょ。こちら中愛丸さんとかの通りのところですね。まずは大体ですけど、ここら辺大体はね、この2つのところに立っていて、でそこからさらにこうぐーっとね、曲がり松の上の方に突き抜けていて、結構この直線距離投げんだよな。で、あとは大体この辺かな、曲がり松商店街のね、大体終わりのあたり、ちょうどここら辺かな、写真のところに関してはね。だいたい写真のところあたりがこんな感じのね、旗が立っておりますのでね、ここら辺の話、旗を見るとね、なんかもう非常にこう、お祭りが始まるんやなという感じにね、浸らさせてくれますね。で、街中はですね、もう本当に人だかりが多くて、すごくもう終始賑やかな状態でございました。いやー、なんか珍しいっすね。なんかやっぱほら、大洗でさ、あまりこうね、なんか街中に人でこう溢れ返るっていうのってあんまりこうね、絵はないわけですよ。もともとがほら、夏のシーズンとかだと、夏のシーズンというよりかは、先月のあれかな、夜市とか、あそこら辺なんかだとね、やっぱりこういう風な感じですごくこう、人が溢れ返ったりもするんですけども、やっぱり曲がり松商店街から大貫商店街方面までもう全部ぶち抜きでやってるから、もう夜のね7時とか8時になっても人だかりがね、もうどこ至るところにあって、なんか本当になんかお祭りな感じなんだなっていうところですね。
まあ、ちなみにこれはね、曲がり町商店街のところにある魚屋本店さんからね、ちょうどね、すごくこう空が綺麗だったから、ちょっとね写真撮ったんですけど、やっぱいいっすね。なんだろうね、夕暮れのさ空を撮ってさ、ちょっとなんか影みたいな感じになっているというのかな。なんかもうなんかね、なんかこう今日も一日終わんだなみたいなね、こういうのねすごく私好きなんですよね。はい、安西千代美さんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。今日はですね、この前行われておりました大洗の八作祭あたりのね話をメインにやっておりますので、まあどうぞよかったら聞いていっていただければと思います。で、まあ大洗のね街中ですね、こんな感じのね、これ大洗連というね連盟のところなんですけど、こういう感じのね出汁がもうずっとね夜通しにもう歩いて練り歩くっていう感じでございますね。いけるか大丈夫そうかな。よし、大洗、普段夜の早い街だけに暗くなってる賑やかというようなところですが、そうなんだろうね、こうお祭り感というかさ、普段もう本当に平日のね大洗だとか、まあ本当にイベントも何もない大洗っていうところに行ったことがある人なんかだとね、結構まあご存知の方も非常に多いと思うんですけども、基本的に大洗のね夜ってねすごく早いんですよ。まあ、例えばドルフィンさんだとかね、他夜にやっているお店なんかはまた別ですけども、基本的にはだいたい夜7時8時ぐらいになってくるとほとんどのお店はもう閉まってます。空いてるとしたらコンビニだとか24時間営業のねガソリンスタンドかつっても大洗に24時間営業のガソリンスタンドってねえけどな。もう本当にそれぐらいしかねお店が開いていない状態になるのでね、ちなみにね、この日もね、夜にみんなでじゃあコンビニ買い物行こうぜって言ってね、みんなで買い物行ったんですよ。で、帰り際になんか地元というか、なんかまあ遊びに来ていた人なのかな、すいません、ここら辺でなんかご飯食べられるとこないですかねみたいなこと言われたんですけど、いやー、多分ないっすね、ここら辺はって言っていう感じになりましたけどもね。でもね、やっぱね、そういう風な街だからこそね、夜になるとね、こういう楽しみ方ができるというものですよね。ちなみにね、一応ね、頑張ってね、モザイクをかけてね、こんな感じの写真が撮れました。一応これ顔のところね、モザイク修正かけているのでね、まあ見ていただければと思います。特にあれですよ、葉月春さんは右下あたり見たら面白いんじゃないかな。いやー、なんだろう、この写真ね、僕、ちょうどこの写真撮ったところが、ブリアンさんの通りのところで、磯節パレードって言ってね、磯節を踊りながら、大洗の町長ですね、大洗町長と、その磯節なんかを踊って、このパレードが続いていたところなんですよね。段差のためにするにはね、半沢さんのあれが必要だからね、もうね。はい、デルタさんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。いやもうね、町長がね、こういう風に先頭を切ってね、踊っているんですけど、なんとなくね、俺の頭の中でね、この光景を見た瞬間に、これあれやん、新宝島流したらすごい勢いでなんか踊りそうな感じのやつやんっていうね。おっすー、ハイランさんいらっしゃいっす。お久しぶりでございますね。お越しいただきありがとうございます。八作祭、めっちゃ楽しかったですよ。やっぱりね、八作祭何がめっちゃ楽しいってね、もうほら、月曜日も僕有給取ってたから、おかげさまでね、もうほら、月曜日って、もう月曜日休みだったから、日曜日のね、夜遅くまでね、大洗に残っててもね、いや、俺別に今日大洗普通に、明日休みだし、俺今日普通に余裕だし、みたいなね、余裕さはね、最高でございましたね。という風な感じのね、磯節パレードやら何やらがあったりする中で、あとはね、こちらでございますね。普通に顔映っちゃうからやめておこう。よし、大体これぐらいだろう。ちょうどね、こちらのところでね、大洗のね、こちらの4号のね、出汁をこう拝見させていただいたんですけども。
春さんとばったり会って嬉しかった。すごいね。なんだろうね、普通にこう戦車のね出汁が大洗の街中を歩いてるっていうのがそれだけでもすげえ面白かったもん。つうかマジに作ったんだな本当にっていう。やっぱねツイッターでねほらそういう4号戦車の出汁がうんぬんかんぬんみたいな感じの話があったんですけど、いやまあねそういうのもできるんだろうなと思ったんですけど、まさか実際物を見るとねやっぱね結構圧巻するんですよね。でしかもこのね戦車出しのところがすげえ面白かったのがこのねなんだろうね出汁って基本的にはいろんなお店の前を通ってそしたらそこのお店からですねなんと言えばいいんだろうなあれはお布施でもねえし要はこうねなんというか気持ちというかそういったものがこう手渡しがされるっていく風習があるんですけどもこちらのですね寄付だね寄付って言えばいいんだな。こちらの戦車だしなんとね非常に面白いことに例えばそのお店に泊まってそれ寄付をいただくとなんとその寄付をいただいたお店に対してなんとね砲弾を砲弾というか空砲ですかね、を撃って心付けだな、普通にね弾をね弾は出ないんですけど要は空砲でねそのお店に向かって砲弾を撃つというねあれがすげえ面白かったね。ようやるわと思ったけどさあれ実にこう理にかなってますよね。要はほらガルパンの世界っていうのはその戦車が出汁をね撃たれることによって戦車が要はお店とかを破壊することによってねそのお店はもう全部国が補填して新しくなるっていうことができるわけですよ。でその中でそれこら辺はねほら皆さんも見ていただいてるからお分かりかと思うんですけどもやっぱりこううちにもね砲弾の一発ぶっかましてくんねえかなとかそういうことをねのいう世界線の中で言えば要は戦車に撃たれるということは非常にこう縁起が良いということなんですよね。これあくまでガルパンの世界の話だからね。いやでもねそういったことを踏まえてこれをね街の中でね同じようにそういうふうなことがされるっていうことは非常にこうねなんか面白いなっていうふうなね光景でございました。しかも毎回ねあれなのよねこの戦車出しが心付けをいただいてぶっ放して毎回それのためにねおーっていうねこう拍手がね湧き上がるっていうのはあれはね実にこうやっぱ、ガルパンおじさんだからこそね出来上がるような芸当なんだろうなと思うところでございました。素晴らしかったですね。こちらですね令和元年大洗八作祭曲松商店街大通町商店街に長町商店街桐釜商店街大貫商店街というね、ということで本当にね至る所でねお祭りなんかにたくさんこうもう祭りで太鼓が叩かれてるとね非常にこう楽しいね一日でございました。ちなみにねこの日はね酒屋さんっていうねマコのおばあさんのね久子さんがいらっしゃるところなんですけどここのね個人的に多分次だとあれかな次回の次の日曜日かに多分マリンタワーの下であれがあるんですよ。なんつうんだあれはフリーマーケットか。でそのフリーマーケットでねこの酒屋さんって出店されてるんですけども個人的にねこのねお餅ですねきな粉とかあんことかこのね特にこのねぼた餅がすげえうまいんですよ。もともと餅がすごく美味しいお店でこういった時にそういったあんこだとかきな粉で出すんですけどいやーもうね実にこう絶品なものばかりなのでねぜひともね次にちょっとねお店というかお祭り時の時なんかはねちょっとね立ち寄ってね食べてみていただきたい限りでございます。さあ、というところでね大体ね大洗の夜はこんな感じでございもう八作祭の夜はねこんな感じでね過ごしておりました。ここのきなこ餅好き。わかりますちょいのりさんやっぱ分かってるわさすがだわ。ここのきなこ俺はねあんこ餅が大好きかな。
あとはここのねお餅をねあれなんですよ、正月とかにちょっと買っておいて、でそれを宿でね鍋用意して、鍋の中に餅を入れてもつ煮でねやってっていう、要は雑煮みたいなんですけど、あれがすげえうめんだよな本当にな、今年も早く食いたいわっていう。はい、まあというところでね、まあこちらがね大洗八作祭のね大体のこう流れという形でございました。でも本当にね八作祭ほんとすんげえ人だかりができてたな。あれはねいつかねぜひともまあコミケが終わった後でねまあ今回ねちょっと他にもいろいろとねこういうのやるけど来ませんかって言ってお誘いしてたんですけども、まあやっぱりね原稿やら何やらっていう時にね来れなかった方々もいらっしゃるんですけども、いつかねこの八作大洗はねやっぱりこう基本的にはあんこう祭りと、まあ、もう一つ、快楽フェスタですね。だいたいこちら辺の方がね主流になっているかと思われるんですけども、大洗町の中で見ると非常にね結構お祭りごとって多いんですよね。大体まあ7月の頭ぐらい、7月のね中頃には夜市といって、まあこれは曲がり松限定になっちゃうんですけども、お祭りがねそういう風にありますからね。ちなみにねその時のねお祭りのね写真がねどこかにあったはずなんだけどな、どこだったかなと。21日はこれじゃなかったか。あれっていつだったっけ？ 7 月の 21？違うな、これは普通に泊まりに行った時だからもうちょっと前か、7月よりかもうちょっと前にねそういったお祭りがあったんですけどもね、それもねすごくこう綺麗な感じで楽しかったですね。あとはまあ10月になると11月の頭か、11月の頭には大洗町の商工会感謝祭といってね、もう商工会が企画するお祭りで、そっちの方はガルパンクイズ大会だとか結構ね声優さん絡みでね来たりすることもあるみたいですけどね、あれは確か最初のうちの方は、今はもうさすがに声優さんは来ないのか、あれよりかはもうずいぶん前なんかもね参加されていたみたいでございます。で、まあそういう風にねお祭りごとがあってね、今日はねもうすんごくもう終わりまして、お祭りのね翌日でございます。やっぱりこう綺麗ですね。翌朝もだいたいねいつもねだいたいあれなんですよ、大洗ではね朝方ね野原っていうねいわゆるこう放送が町内のねスピーカーから流れるんですけども、あの音を聞いて目覚めてプリコネで無料充電今やってるから、あれでガチャ引いてそれが終わったらまたそのパターンと寝てね、で大体これ7時ぐらいだったかな、ちょっと朝起きてねふらっとこう出て行って神社の写真撮ったりだとか、あとはねこんな感じの上磯のところの写真ですね。まあこの日はねちょっともう残念ながら、まあ、晴れというわけではなかったんですけども、こういう感じのさ曇り空だとすごくこう気持ちがいいですよね。まあ、特にやっぱこう日が出てる時にこのなんかね雲がすごく幻想的に見えるので、こういう写真を撮るのもねすごく好きなんですよね。ちなみにこちらの方はですね写真でケルビンっていうねまあいわゆるこうホワイトバランスの中で青みを強くする赤みを強くするっていう項目があるんですけども、その青みを強くするとこんな感じのねすごくこう青い世界がね見えるような感じになりますね。ちなみにこれはねちょっと少しね赤目を強めにした感じなのでね、なんとなくこうね朝日というか、まあ、夕暮れというかそんな感じに見えますよね。で、まあ大洗ね、まあほんと月曜日っていうのもあるから誰も人いないの最高なの。もうねこの時間帯に人がいないってすごくこう楽でいいですね。そしてこちら、宮下旅館街のね下のところですけどもね、もうねやっぱ月曜日だからこそでしょうね。もうどこを見てもさ誰も人がいないっていうのってすごい不思議な感じですよね。なんか昨日まではねここら辺の通りとかもすごくたくさんの人がいたっていうのに、なんかもう車1台すらね走っていないっていう、こういう写真を撮るのがね僕すごく好きなんですよね。なんかほら普段ねもう
車とかね、普通に人が歩いている道がなんか誰もいない、もう本当に自分一人しかここをね見ることができないっていうのが最高でしたね。仕事中に楽しそうなダイレクトメール見せつけようって、いやーごめんね、ホラガイちゃんも月曜日休めればよかったのにな、残念だな、ほんとな。はい、他にもねこんな感じでしたね。であと、ギュライアンさん、今回ね新しくもうオープンをされてるのかな、ここのねギョライアンさんがですねすごくこうなんか綺麗な感じになっているみたいですね。まあ当たり前でしょうけども、ちょっとねできれば中入りたいなと思ったんですけどね、さすがにこの時間帯朝の7時半ぐらいだったかな、なかなかこうね入りさすがにまだね営業というかオープンしているかもわからないから、とりあえずねちょっとね入り口の門構えだけ写真撮らせていただきました。で、大洗のですね曲がり松方面からこっちのね、大洗のですね宮下旅館街の方から見てるんですね。こちらのね今日泊まったね宿のシュガイマルさんが戻ってきました。あ、そうか、プレオープン中、中は見学できたのか。じゃあちょっと今度行ってみよう。ありがとうございます。現在プレオープンということで、確かあれだっけか、今は素泊まりのみでやってるということですよね。ちょっとどんな感じなのか、結構ねツイッター上で出てきた部屋なんかもすごくこう広々とした感じの、もうなんかいわゆるこう今風な感じになっているから、ちょっと10月泊まるよ。行ってみたいですね。10月泊まる、いいっすね。俺もちょっとね近々でねできれば泊まりに行きたいところなんだよな。はい、そして、今回のですねお泊まりさせていただきましたこちら中愛丸さんでございますね。なんだろうね、もう本当に大洗に通い始めて本当に初めてね泊まったのがこの中愛丸さんなんですけどもね、もう鳥居の目の前にあって、コンビニは近く、コンビニはちょっと歩くけどね、それでもそんなに遠くない距離の位置にあって、でもうねここのね部屋のね何がすごく好きってね、もうここの2階からのね、やはり写真映えしますな。この2階から大洗のねこの大鳥居が見えて、さらにこういう風に大洗のねガルパンの中でも出てきたシーンなんかがもういろんな風にねこう見れるんですよね。2階のね左側見れば赤い橋ですね、C5M スーパーギャラクシーがね戦車を置いてった場所であったりだとか、こちらのところねあれか、練習試合の時に最初のあれですね、セイグロ VS の練習試合の時に出てきたみたいなことが見れるわけですからね。ここ本当ね素晴らしいいいお宿ですよ。サンダー坂、確かにサンダー坂ってのは確かにその通り。ギャラクシーとか実際ここのところはねC5M スーパーギャラクシーが戦車を落としていたわけでございますからね。今日のあたりの紹介はねこの辺で終了でございます。あれはどこに行ったかなというところで、ちょっと待ってねほいつというところでございまして、今日のところは一旦ねこの辺ですね。八朔祭、もう八朔祭は過ぎてしまったけどね、だいたいここら辺な感じでございます。で、今日のですね、紹介でございますけども、今日ね、せっかくなので、こちらのご紹介をしていきましょうか。はい、こちらです。和子です。はい、というわけでですね、今日のリサイクルショップはじめちゃんのですね、コーナーでございます。本日ですね、営業日案内ということで、8月の29日、30、31、9月1日は通常営業ということで、9時から19時の、営業時間となっております。そしてですね、お知らせ、ミニダックコアラ会長の追加決定、T34 2体入荷の子、なんでそんなのがあるの？やべえな。
T34 の履帯入荷のコでガルパンのパッチ&スロットの入荷予定あり、6畳用のエアコン入荷、アリスの懐中時計入荷。すげえな、すげえな、本当によくわからんな、このお店な。レベル高えってか、まあアリス、これアリスはあれですね。昨日からあれですよ。始まった新コーナー、笑い。アリスっていうとね、僕ね、最初のうちはね、大体出てくるのがね、チンペイさんですね。戦車はね、売るかどうかはあれですけども、でもね、前はね、なんだっけ、この前行った時に話したら、F4 ファントムが出るかもしれないみたいな話してて、絶対嘘だろうと思ったけど、話を聞くと、あー、なるほどね、みたいな感じのね。まあ、多分買うかどうかはね、その人次第によるけど。まあ、こういった形のね、アリスのね、懐中時計、しかもアクタスってちゃんと書いてあるからな。こういったもの商品なんかもね、販売されますので、興味のある方はね、ぜひともね、こちらのね、リサイクルショップはじめちゃん行ってみてはいかがでしょうか。つか、T34 の履帯って何？ T34 の履帯って。どうやったらそんなものが手に入んのよ。レベル高いったらしいな。まあ、というところでございましてね。こちらのね、商品、またね、入荷されましたら、うちの番組内でもね、随時ご紹介していこうと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。さあ、というところでございましてね、おおむねの紹介させていただきました。で、ですね、今日はですね、せっかくなので、まあ、夏コミもですね、もう終わって、もう2週間経つ、待ってか、もう2週間経つ。コミケが終わってから、今日でございますけども、こちらのねコーナー久々に行きましょうか。イラスト紹介コーナーという名の新刊紹介コーナーだよ。イラスト紹介コーナー。はい、何も足さない何も引かないイラスト紹介コーナーのお時間です。イラストって言っちゃいましたね今ね。まあイラストではなく、久しぶりに見た、新刊のね紹介でございます。さあ、というところでですね、今日まあてかね、もう今日からぐらいからね、まあいろいろと新刊などのね、いろんな人たちのね、こういう本買いました、ああいう本手に入れましたよっていう風なね紹介をこう出させていただければと思いますのでね、何卒よろしくお願いいたします。ですね、今日ですね、まずね、第一発目にね、紹介させていただくのがね、こちらの本でございます。ダンス。ということでね、今日まずね、一冊、まあ、一発目の紹介、一冊というよりも3冊の紹介になるんですけどね、こちらがですね、ファイランさんが出された新刊でございます。まあ、ファイランさん、パレパレというね、サークルを、運営されておりまして、その中で出されていたのがこの3つ。で、この3つ、新刊に関しましては、真ん中のゆかりさんの初めてのカレーということでございました。はい。美味しい新刊で、もうね、このね、3つの新刊ね、買わせていた、もうね、読ませていただいたんですけど、ファイランさん、やっぱね、あれだ、俺の場合ね、多分ツイッターでね、書くとね、140じゃまずね、足りない。絶対足りない。圧倒的にね、感想はね、足りない。俺の場合は。まあ、その中でですね、ちょっとまあ今日はね、その3つ、この3冊かにね、ちょっとフューチャリングして、ちょっとね、感想を上げていこうかなと思います。でまずまあ一番左側、左側と右側に関しては期間でございましてね、これはね、それぞれコミケと、まあそれプラス、あれかな、コミック市で出されていてですかな、ものですね。ちなみにね、まあ、このね、3つともね、本なんですけども、この本の内容はですね、まあもうご存知、見てわかる通りに、いろいろとね、ご飯をね、まあ、武部沙織さんが、ご飯をね、まあいろいろとあって作っていくっていう、そういう話になっているんですけども、まあ最初のね、左側ですね、左側がこの武部さんちの今日のご飯のね、1冊目の内容なんですけども、
サメさんチームにねちょっとこう料理を作ってくれないかということでね連れ出されてっていう話と、これねすごいのがね一冊ですよ。この同人誌一冊の中に2話含まれているっていうね。いや俺ほんとよくね同人誌って言ってもさ、しかもねストーリーものではなくてストーリーものではあるんですけど、続きものではなくて別々の話がね含まれていて、俺ね最初こっちのサメさんチームだけかなと思ってたんですけど、それとは別で大洗のアンコウチームをねメインとした感じのねお話があって、いやーもうねなんと言いますかね、ご飯のね作る描写もさることながらもうなんかね食べるシーンもねすごくこうね幸せそうな感じがいいんですよね。そう食べる時のねご飯をね食べる時のねすごくこういいのがね食べた時のキャラクターの表情がすっげーね幸せそうなのよ。ファイランさんの描くやつって。もうこれがねもう見ていてねすごくこう自分もねやっぱねご飯ってすごくこういいのがね、食べた時に笑顔になって、それを見た人もやっぱりこう笑顔になれるっていうのがやっぱこれがすごくこういいですね。で特にねこちらのね話に関しましてはもうねファイランさんのね美麗な絵がそもそもあるんですけども、小回りだとかもうキャラクターたちのね表情すんごくもうね好き、最高。これはねぜひともねちょっとね買っていただきたい限りでございますね。多分ねアンコウチームというかね武部沙織さんが好きな人はねこれねぜひとも買ってみていただきたい。ちなみに右側の方の武部さんちの今日のご飯2皿目ということでねこれ続編でございます。でこの続編に関しましてはね、花さんがこういろいろとあれな感じになったりだとかあるんですけどね、そのためにねおからでこうご飯を作ったりっていうのもあるんですけども、それ以外にもねもうすごいのがね多分これね2話目がねすごく個人的にね心ぶっ刺さるやつなんですけど、こうなんですかね、まこさんがちょっと久子さんに要はねおばあに対してなんかこう作ってあげたいというそういう感じのね話からこうスタートしていくんですけどね。でもね個人的にまこさんがちょっとこうねこれね見せられないのがね非常にこうあれなんですけどもね、これさツイッターの方にさ上がってなかったっけ、サンプルページ。あのページはねすげえ良かったのでねちょっとねぜひともね見ていただきたいんですけど、どこだ今ねメディア欄をねひたすらにね遡りまくっているのでちょっとお待ちください。あれなかったっけ、いやあれあったはずあった見せてもいいんですよ。見せてもいいんですよ、見せてもいいんですよっつうんだけどね、あれなのよ、ウェブ、てか今度からあれだな、ウェブカメラをつければいいんだな。ウェブカメラは確か僕持っているから、ちょっと今度からね、そういう風に見せる時用のためにそろそろつけるか、そういうものね。どこだっけ、まこさんがね、なんかちょっとこうね、ご飯を食べながらね、うなずくシーンがあって、それがね、ものすごい可愛いっていう。これではない。これじゃない。個人的にはね、ここら辺ですぐ、あった。はい。こちらでございますね。これが武部さんちの今日のご飯ということで、花さんがね、いろいろとあったけど、なんかね、これを見るとね、なんかこう、すごくね、あれな感じですけどもね、結構話としてはね、コミカルな感じの話でございます。で、そしてね、私個人的にね、一番ね、群を押してね、おすすめしたいのはね、このね、まこさんのね、表情がね、すげえもう可愛いんですよね、もうね。なんていうかもう多分ね、すごいこう力を入れて描かれたんやろうなとね、思うね、一冊、ワンシーンでございました。さあ、というところで、こちらなんですけどね。で、今日、他ですね、今回一番はね、やっぱど真ん中のね、秋山殿のね、今回料理を作る話でございまして、ゆかりさんちのね、ゆかりさんの初めてのカレーというものでございます。で、
こちらの方もね、サンプルが少し前に上がっていたので、そちらの方を用意しながらお話をしていきましょうかしら。なんつうんですかね。基本的にね、はい、ちょうどあった。はい、こちらですね。はい、秋山さんちの初めてのカレーということで、今回はですね、ゆかりんではなくて、秋山さんが、カレーを作るというね、花江ででございますけどもね。秋山さんちでね、なんか秋山さんが、ちょうどみんなに対してね、カレーを振る舞うっていう話なんですけどもね。単純にね、これね、面白かったのが、これね、昔のね、秋山殿が出てきます。パッチパーマではありません。これ面白かったのがさ、ちょうどね、ファイナルさんとその話になって、いやー、あそこのシーン、いや、ほら、秋山殿のね、パンチパーマにしてもいいかなと思ったんですけど、やっぱりあのシーン、パンチパーマにすると、それだけでそっちの方にね、笑いに持ってかれるっていう風なのもあって、まあ、わかりますよね。だから、俺の中では、あれですよ。秋山殿がパンチパーマにする前ですよ。多分これはね。まあ、そりゃそうだろうね。俺、このところでさ、これのね、隣のページがね、秋山殿のドアップが映ってるんですけど、このページになった瞬間に秋山殿がパンチパーマになったら、俺多分ね、結構ね、笑ってそのまま止まるんじゃないかなと思うからね。ですね、秋山殿がですね、カレーと、秋山殿といえばね、皆さんご存知かと思うんですけども、やはりね、秋山殿、一番好きな料理は何かというと、お母さんの作ったカレーというね、もう100点満点あげたい回答ぶりでございます。素晴らしい。で、そのね、自分でね、作ったカレーというのもあるんですけども、お母さんにね、いろいろとこう教わったりして、すごくこうね、一人でカレーを作れるようになって、で、お母さんのカレーみたいに作りたいなっていうものでしたね。で、さらに、それをですね、なんと言うんですか、やっぱりこうね、秋山殿が今回料理を作るということはですね、いや、みんな、アンコチームのみんなと食べるっていうためのね、ものでございますよ。話がね、ちょっとね、これはね、ちょっとこう、なんつうんですかね、その内容にこうね、刺さるところでございますので、ちょっとね、そこら辺はぜひともね、読んでみていただきたいというふうにございます。ちなみに、こちらはですね、店頭に並んでるから、実際のところお店に行かないとなのか。こちらの方もですね、はい。あった。一応なんですけども、こちらね、夏コミの新刊に関しては、メロンブックスさんの方で、こちらですね、販売されているということですので、興味のある方いたら、ぜひともね、メロンブックスさんの方にね、足を運んでみてはいかがでしょうか。普通に通販とかもあれかな、通販、いや、でも通販あるはずだよ。秋山さん、ゆかりさんか。ゆかりさんの初めてのカレー。多分あっていいよ。あった。というところ、こちらですね。ファイランさんのですね、ゆかりさんの初めてのカレーということで、この商品、電子書籍。嘘、メロンボックスで今、電子書籍で売ってんだ。すげえじゃん。知らんかった。メロンボやるな。というわけでね、メロンボックスさんですね。いや、あれのね、話はね、俺ね、すごく好きよ。っていうか、なんだろう、ファイランさんの、作品ってすごいね、高レベルでね、作画がめっちゃね、すごくね、全部が全部綺麗なのよね。特に普通にカラーのね、絵でも、もうすごく好きなんですけど、普通になんていうんですかね、グレースケールとかになっても、秋山殿のね、この髪の毛のさ、ハイライトだとか、こういうのがね、もうすごくとにかく可愛いです。で、かつね、そのね、キャラクターも可愛いんですけど、キャラクターを
もね、それをしてもね、やっぱりこうね、なんだろう、料理の描写がすごくね、丁寧。なんとなくこうね、なんだろう、普通にね、話としても完成してるし、ご飯とかのその作りとか見せ方っていうのもすっごいうまくて、そんなわけでね、ちょっとね、今回ね、この3冊ね、全部一気読みしたんですけどね、めっちゃ面白かったです。はい。なのでね、ちょっと興味のある方いたらね、電子書籍でございますからね、今日注文して、いつ届くかなとかっていう必要性ございません。今日、この場で買ってすぐにそれを見ることができるのでね、いや、これはね、ぜひともね、ちょっとね、読んでみていただきたいですね。こちら、ゆかりさんの初めてのカレー、ファイランさんがね、描かれたね、新刊、今回の夏コミの新刊でございますので、興味のある方いたら、ぜひともね、チェックのほどよろしくお願いいたします。いいっすね。というところでね、今日はね、この一冊というか、ファイランさんのね、ところにね、ちょっと重点を絞ってご紹介させていただきました。ちなみに他の本は、あった。竹部さんちの今日のご飯もね、あれでした。ちゃんとありました。メガネサオリンがすんげえ可愛いし、ちゃんとありますね。ちゃんとあってよかった。このね、ご飯を作ってるところがやっぱすげえ綺麗なのよね。ここからたっぷり三足そぼろ丼とかね、北斗神拳うるさい。ビンタするわよ、もうね。で、このね、そぼろ丼のね、この一番下のね、このね、ミポインがね、口に含んだ時に、このね、なんだろうね、もうね、幸せそう。この顔はね、俺見た時にね、ハートズッキュンきましたね、もうね。ラブドッキュンでございますよ。これはもう本当に4品にね、すごくね、いい作品でございます。こちらの期間はパンは23に並ぶのでしょうか？これ23、どうなのかね。あれ、並びます。ファイナルさん、これ並びます？あとね、こちらですね。せっかくなんで、今回ね、こっちの方にね、サンプルあるんですけど、スナックどん底でね、なんかこう、カトラスと、ラムがね、なんか作ってくれっていう風な話からスタートして、で、そこでね、サオリンがね、こう、急遽拉致されて、サラメは少しだけ在庫あるので、並びます。わずかですけど、わずかですということですね。ちょっとね、本当にちょっと来れない時なんかがあれば、ぜひともね、もし、パン屋の方に参加される方はね、今回ね、新刊もご用意されているということでございますのでね、新刊の方は、また武部さんがね、出ている料理でございますから、料理本でございます。BLT チャーハン。これちょっとすっげえうまそうなのよね。ちなみにですね、一番最新型のところに、この前ね、これ。はい、これです。もうサオリンの下乳がすげえ好き。アイドル衣装のね、身を包んだサオリン。これが次回の、パンのね、新刊の表紙ということでございまして、このサオリンが俺すごい大好きですね。胸の張り方というかさ、服のね、胸のね、下乳部分のね、シワの描き方がすごく好きで、かつ、こう、なんだろう、ベルトというか腰のあたりのさ、こう、ワイシャツがね、なんかこう、ちょっと若干キツキツな感じになってるのがすごく好きなんですよね。で、かつ、下の方のね、太ももの部分ですよ。ガーターベルトでね、やってるんですけど、それがね、若干こうね、皮膚の内側というかね、ちょっと体の方にね、食い込んでいるっていう、これのね、表現がね、私ね、素晴らしいなとね、もう心の底から思う限りでございます。で、今回手に持ってるのは、サオリンのね、得意料理、肉じゃがでございますか。一体どんな感じのね、進化になるのか、ちょっとね、今からすごく楽しみにさせていただきますのでね、ぜひとも頑張っていただきたい。はい。
ちなみに、こちらがたけこさんちの今日のご飯ですね。直の URL になっておりますのでね。まあね、ちょっとパンガにもいけない、でもちょっとコミケにもいけない、でもこの本を読んでみたいっていう方ね、いたらぜひともね、今すぐ読めますから。これいいね。今すぐ読めるっていうのはすごく大切なことですからね。買ってみてはいかがかなというところでございますので、よろしくお願いいたします。で、そんなファイランさんの、Twitter アカウント ID ですが、ハットプス、ツイッター、コム喫茶ひなた。はい、こちらでございますね。こちらがファイランさんの TwitterID となっておりますので、興味のある方いたらぜひともね、何卒こちらの方ね、チェックしてみてはいかがでしょうかというところでございます。本日もありがとうございました。さあ、というところで今日もですね、1時間きっちりそろそろ経ったところなので、今日のところはこの辺で終了でございます。本日もね、お聞きいただきましてありがとうございました。本日もパチパチパチエンディング入ります。パチパチパチ、パチパチパチ。888。お疲れ様でした。パチパチパチ。お疲れ様でした。パチパチパチ。はい、エンディングです。お疲れ様でした。というところで今日もね、パチパチパチ。ありがとうございました。本日の放送局は FM51.0 ザ・ヨーマンガルパン。今日も終了の時間でございます。まあ、というところでね、今日は八作祭の話しつつ、ファイランさんのですね、新刊のね、ご紹介でもさせていただきました。やっぱね、同人誌ってね、なんだろうね、すごくこう好きなの。イラストがね、とか、でもやっぱこう、すごく好きなんですけど、やっぱりね、こうなんだろう、物語性があるものというか、その人の、なんかこういうのあったらいいよねっていうのがね、やっぱ見れるのが、やっぱこう、一番これはね、すごくこう好きだなって思います。本の傾向としての話ですね。例えばね、ほら、1万円だったとしても、例えばある程度のね、その固まったシチュエーションのね、でのこう1万円だとか、そういったこの1万円、その絵に対しての物語が感じ取れるっていうものがあると、僕はね、すごくやっぱそういうのがすごく好きなんですよね。なんだろう、やっぱ創作意欲を駆り立てられるというか、これはこうだから、この後こうなるのかなとかって、そういうね、すごく妄想をするっていうのが俺すごく好きなんですよ。特にそこら辺のあたりでね、個人的にはやっぱりこうね、私のね、好きなボブさんでございますか。あの方もすげえいい話を考えられるんですよね。そういう風にね、やっぱりこう同人誌など作っていてもね、読んでいて、読む側っていう風な感じの意見かな。読む側って言っても俺だけの意見、俺の意見になっちゃうからあれなんですけども、でもやっぱりね、そういった物語があったりとか、それでもね、やっぱその人がね、そういう風に楽しく書いたものっていうのが、いろんな人のね、手に入れて、この人がこういうのいいな、ああいうのいいなっていう風になるっていうのがね、すごくこうやっぱいいのかなと思います。なんだかんだね、ずっと同人誌を読んでいるんですけど、単純にやっぱ物語がすごく綺麗だとね、それだけでこうその世界に引き込まれてね、これ買ってよかったなっていうのをやっぱ思いますからね。そんな感じで、今回ですね、まだまだね、買ってね、まだ紹介できて、これからですね、大体1日1冊から2冊ぐらいかな、そこら辺をね、ちょっとこう目安に紹介をしていこうかなと思いますのでね、何卒よろしくお願いいたします。というところで今日も無事に終了でございますよ。一応次回の放送ですけど、次回は普通に明日あれかな、余裕に放送はできると思いますのでね、何卒よろしくお願いいたします。明日多分26日の話とし
発足祭終わったから、明日のね、話はね、臼谷さんが出てきて、平安近辺さんが出てきて、あとは、まあ、大洗神社さんが出てきてて、多分それぐらいでこう終わりかな。まあ、ちょっとね、どうしてもね、今日またね、見に来ていただければと思います。さあ、うちの番組でございますけどね、ガールズ&パンツァーとアニメ作品と、それが舞台となっております、茨城の大洗町の話をね、メインでやっていく、そんな1時間トーク番組でございます。最近ね、まあ、大体ね、30から40名ぐらいの方がね、もう本当に結構な人数でね、見に来ていただいてますから、本当にありがとうございます。次回以降もですね、皆さんが楽しんでいただけるような放送を心がけて頑張っていきたいと思いますので、また明日この時間でお会いいたしましょう。本日もありがとうございました。さあ、というわけで、お聞きの放送局は FM52.0 さあ、夜も夜パン、今日も1時間お付き合いいただきありがとうございました。次回放送は明日の夜紹介文直した方が良いよ。どうぞよろしくお願いいたします。それでは皆さん、また明日この時間でお会いいたしましょう。パンツァーおやすみ。